さっきから変なおっさんに絡まれてたまったもんじゃねえんだよな。行こうさくら、あれ変なおっさんでもめんどくさいよ相手するのが。今日は久しぶりに暑いなちょっと。よいしょ。また来たよ、めんどくせえな。はい、行こう。待ってみ。はい、ああ、ちっこせえ、早く。うい。